はい、おはようございます。早稲田メンタルクリニック院長増井祐介です。メンタルクリニック TV へようこそ。今日はですね、カウンセリングとか座談会、まあ、強いてはコミュニケーションが無駄だと思っている人にですね、いやそんなことないんだよ、コミュニケーションって重要なんだよと、そういうことをですね、解説してみようかなと思います。まあ、カウンセリングと座談会が有効だっていうことですね、を解説します。で、具体的にはですね、まあ、この動画を見ると、まあ、良くなる時のメカニズムとか、まあ、良くならない理由とか原因とかですね、ではどうしたらいいのかっていうことが分かるようになってます、この動画を見ればね。で、ちょっと専門的なことを言うと、アルファ、ベータ要素とかビヨンの話、ワークスルーとかアハ体験の話とかをちょっと、織り交ぜながら、きちっと解説してみようかなと思います。で、結論ですね、まあ、偶然の出会いがきっかけで治療って大きく前進するんですよね。だから、偶然の出会いを増やすようにしていくっていうのは結構大事なんで、カウンセリングとか座談会に参加してみませんかということでございますね。はい。でですね、結構ですね、なんていうのかな、いや喋っても無駄でしょとか、薬だけもらったらいいんですよっていう患者さんって結構いるんですよ。でも、それだとよく、それだけだとダメなんですよね。で、ですね、あ、すいません、準備こっち、ちょっと本編に移りますけれど、はい、この良くなる時っていうのはですね、大体アハ体験みたいなことが起きてるわけですよ。アハ体験って昔流行りましたよね。あとはちょっと精神分析っぽく言うとワークスルーっていうんですけれど、何が起きてるかっていうとですね、なんかこう部分的な理解や経験とかですね、なんかこう頭では分かってるけど体では分かんない、知的な水準でとどまっている、で情緒的な理解が進んでない、経験が進んでない時で、なんか物事がですね、部分的でこう断片的で、こうなんか頭の中でなんか分かってるような分かってないような、モヤモヤとした状態が起きてるんですね。で、うーんと思ってるんだけれども、まあある一言とか知的体系をきっかけに、何か文章とかを読んだとかですね、何かその先生の一言とか、まあ、僕の動画でもいいんですけれど、何かをきっかけに母アハって言っちゃいましたけど、日本語のアハじゃないですよ、これドイツ語ですから、こうパッと分かるんですね。これがこう今まで断片的だったものがぐっと一つの体系としてまとまって、あ、こういうことだったんだなっていうふうに理解とか納得が進むっていうことなんですね。で、そうすることによって、こう、あ、なんかトラウマとかね、はなくなっていくし、プライドにこだわってた場合はそんなプライドにこだわる必要ないんだなって分かったりとか、あ、こんな悩みにとらわれてる必要はないんだなってことは分かってくるわけなんですけど、実際これって結構難しいんですけれど、まあそういうことなんですよね。うん、分かりますかね。だからこういう体験を何度も何度も繰り返していくと、やっぱりこういろんな問題が解決していくんですよね。だから大きな問題というのは、こういう一個一個の積み重ねが大事なんだよ、一個一個のアハ体験をいかに増やしていくかっていうのが大事だってことを、まあ、よく言ってるわけです。で、じゃあこれって外来診察で可能かどうかっていうことが疑問に思うと思うんですね。で、外来の短い診察時間だけでこれは起こるんですかっていうことですけれど、これはですね、まあこのその診察前の事前準備の段階でかなり決まりますね。だからそのドクターの一言って、まあ、できるだけそのここに結びつくように僕もいろんな言葉とかを投げかけるんだけれども、それをどう受け取るかっていうのはこの事前の準備なんですよね。で、ここがもうあと一歩ってところだったら、まあ別に何言っても結構アハ体験起きるし、ここがなかなかこうぼんやりしてるといろんなことを言ってもなかなか次に進めないとあります。で、ここの部分がこっちに移れるものをアルファ要素って言ったり、ここの部分が移れないとベータ要素と言ったりするんですよね。で、これはビヨンっていう人が言った概念で、まあこれ正確さを書くんですけど、今ここで喋る分には、そして正確に説明するのは難しいんですけれど、まあとにかくその部分的ながらも、この良くなっていく要素を秘めている言葉、全意識にとどまっていても何か言語に変わっていく、意味のある言語に変わっていくものをアルファ要素といって、逆にそのなんか全然こう意味をなしていかないだろう、意味をなしたとしてもすごくこう
断片的なままとどまる、なんかすごくこう、恨みのままでしかとどまらないとか、怒りにしかならないとか、怒りの次は悲しみになったりとか、悲しみからすごく虚無感につながるとか、なんかそのすごい低い水準でぐるぐる回るだけであって、なんかこう上の水準、もう一個上の水準で理解が及ばないような考えとかがあってですね、それをベータ要素って言ったりします。だからベータ要素だとなかなか起きにくいんですよね。だからベータのものをアルファにしなきゃいけないと。でベータの場合どうしたらいいのかっていうと、じゃあどうしてこのその考えはベータのままなのかってことですけど、まあ発達の問題がある可能性ありますよね。だから発達障害の問題があって、その知覚統合、知覚推理の力が弱いので、なんていうのかな、立体的に物事を考えられない、俯瞰的に物事を考える能力が低かったりすると、ベータのままにとどまっちゃうことが多いんです。なのでその場合はどうしたらいいのかというと、発達障害の人であればやっぱり時間をかけて、そして具体的に扱っていって、丁寧に一個一個こう積み木を積んでいく必要があるんですよね。これは結構丁寧にやっていかなきゃいけないんですよ。だから本当に丁寧にやっていかなきゃいけないので、結構時間がかかるって感じですね。でトラウマの場合ですよね。だからすごくこう傷ついてしまっているから、積み上げようとしてもなんか恐れてしまって自分で壊しちゃう、先に進めないっていう問題があったりするんですけど、その場合は安全な場所でゆっくり時間をかけて、形を作っていく必要があるということです。すごく抽象的ですけれどすごく抽象的なんですけれど、まあ、簡単に言ってしまえばですね、診察時間じゃ短いんで、もうゆっくり丁寧にやればいいだけなんですよ。だから、ゆっくりやるためにはどうしたらいいのかっていうことなんですけれど、それがまあカウンセリングだったり座談会だったりデイケアだったり就労移行施設だったりするんですね。で、いや時間をかけたらいいって分かりました、じゃあ、よくしっかり考えておきます、いろんな本読んで一人でやるので大丈夫ですよ増田先生みたいなことを言う人いるんですけど、やっぱり頭の中だけではダメなんですよね。自分の頭の中だけで考えていることって全然ダメで、自分の想像の域を超えないので、自分の想像の域を超えないとやっぱりですね、こういうアハ体験って起きないわけですよ。なので、とにかくそのいろんな人と偶然の出会いとかを増やしていって、そういう、なんかこういう体験が起きることを、まあ、増やしていくって感じですね。だから自分ここが一回起きちゃうと、あとは そっから先は自分一人で生きるとか結構あったりするんですよね。なのでまあ大事だよということでございます。なんか、うまく説明できたことか分かんないですけど、そんな感じです。はい、ですね、まあこのイメージですよね。多分こういうことを考えたことなかったりする人多いと思うので、まあ、このイメージを持ちながらちょっと診察とかね、カウンセリングとか臨むと、向かう方向がよりイメージしやすくなるんじゃないかなと思います。なんかうまく言えてないですけど、すいません。はい、では以上でこの動画を終わります。もしこの動画を見て良いと思ってくれた方は、グッドボタン、おみちゃん、ネット、あとシェアの方よろしくお願いします。そう言いながら思い出しました。そう、何のために撮ろうかと思ったかっていうと、まあ当院カウンセリングやってますよ、広告ですカウンセリングやってますし、座談会もやります。で、4月の24日ですね、リバトリの中川さんに、座談会をやっていただくので、もしよかったらですね、概要欄に、申し込みのリンク貼っとくので、申し込んでいただければなと思います。で、Zoom でもやるので、オンラインでもやるので、東京に住んでいない方でも、参加できるようにしてますので、ご興味あればですね、そちらからですね、もう申し込みください。リバトリの中川さんがやってくれますので。はい。ということです。はい、ではまた。